動画とかも回してちゃんとてかこう友達も来てくれてですね。動画あるんですか？サイゼリアで働いてる子に声かけるぐらい。この方と絶対結婚するだろうなっていうので告白して言っちゃうよ、離婚家庭で結婚したら。これじゃあ確かにそう短いでもいいですよね。もちろんもちろん。 30分ぐらいのドラマにしてお名前がじゃいや言えすぎちゃって言われますよ。言われ慣れちゃってて、ただこのイケメンで真面目なんですよ。そこがすごく魅力だと思う。チャラついてない。チャラついてないですよ。嬉しいですよ。普通だったらね。まあただ日々結構怒られるんですよ。やっぱ奥さんに怒られるんですよ。まあただまあ奥さんとどう出会ったかっていうところ聞きたいです。その話を少し調査していただはい。私は18ぐらいの時に奥さんに出会ってるんです。今の奥さん。長いですね。すごい。長いですよ。13年前。そうですね。きっかけはサイゼリアに奥さんが働いてて、僕はナンパをしたっていうのが最初。その時はチャラかったんですね。チャラいっていうか、ナンパっていうか恋をした。恋をしたね。すごい。高校生。すごいね。すごい。で地元のとこですよね。地元で。で声をかけた人はたまたま1個上で、でその当時私はちょっと別の方とお付き合いをしてまして、ただまあ今の奥さんのことを好きになったので別れて告白したらまさかお付き合いできたと。なるほど。いやすごい楽しいなってもう2年ぐらい付き合ってですね、そしたら20歳そうで私はもう仕事とか就職するってなって、はいはい。で関東にその時に来て、で奥さんはというか当時付き合った奥さんを置いて関東に来てるので、奥さんっていうかその当時お付き合いしてるので遠距離恋愛になるわけですよ。そしたらやっぱり僕は社会人になってすごいいろいろやっぱ楽しいというか、関東にいてで連絡とかもまめじゃないんで奥さんは耐えられなくなってそこでもう別れたんですよ。2年。それは奥さんから振られた。当時彼女から振られてその前に1個だけいいですか？サイゼリアで普段声かけるとかしないわけじゃないですか。しかも今付き合ってる彼女がいるわけじゃないですか。それ何に惹かれたんですか？もうサイゼリアで働いてる子に声かけるぐらいのインパクトって何だったんですか？なんですかね、可愛かったんですよ多分。もう本当に多分顔ですね、そこは。単純に顔が可愛かった。だってその時になって性格とかもわからないですよね。フィーリング。フィーリングというかもうだから一目惚れですよね。だって相手いたんですもんね。相手いますごいね。で遠距離して2年で1回別れて、でそっからですね別れてもう言ったら結婚ってあれなんですよ。だいぶ時間経って結婚してるんですけど、ちょっと整理しますね。別れて、で私は関東でまあ別の方ともお付き合いしますけど、どっかでやっぱ残ってたんですよね。結婚するならいろんな女性と会ってもやっぱ結婚するならあの人の方が良かったなみたいなところを別に外には言わないですけど自分は感じてた。でも別にきっかけはないじゃないですか。でその時にというかそのきっかけがない中で今の奥さんの弟がうちの会社に入ったんです。はあ、なるほど。これは運命じゃないですか。なかなかのタイミングですね。それはマサナさんがいるって知ってて入ったんですよ。弟さんが。そうなの。じゃあ弟さんともちょっと付き合いがあって。付き合いがあって、そうなんです。やっぱその田舎なんで別に弟というか家族とも付き合いがあってですね。で僕が入ってるっていうのを知って弟さんが「じゃあ奈々君入ってるならちょっと興味ある?」って言ってわざわざっていうかそこのうちの会社に求人があったので受けてくれて、全然ルートは違うんですけど入って後輩になったと。で後輩になったら別に嬉しいじゃないですか。で姉ちゃん今どうなのとかって話をしてて、別にそれは僕も恋愛会場ないんでそうなんやなって話してたら、その弟のって言ったら奥さんのお父さんが亡くなったんですよ。で会社が同じなんで弟と
全社掲示板みたいな訃報がうん、出るね。出る。でかい。はい。大きい会社だと出るんです。そうですねは出て、い。なるほど。その時僕はもうお付き合いしてないので、ただお世話になったお父さんだったんで、ちょっとその香典だけでも渡しに行ってくれっていうのを僕は地元なんでおかんに頼んで、おお頼むわって言っておかんがわざわざ出しに行ってくれたんですよね。でそっからおかん行ってで彼女さんから「ありがとう」って連絡が来て、それきっかけでそのタイミングか。また付き合うことになったんですよ。へえ。それがちょうどさ、2年、3年前ぐらいじゃない？そうなんかもう今の彼女と、もう多分結婚するって言って、そうちょっと前に、3年前ぐらいに頻繁に会ってた時に、今地元の彼女と復縁したわってそうね。そう復縁するなんていうんですかね、きっかけ、それ遠距離なわけじゃないですか。遠距離ですね。だから結局状況は前のままじゃないですか。で遠距離久しぶりに会って、また付き合おうよみたいな話になるんですか。そうですね。いや僕は多分ずっと好きだったんでしょうね。だからお会いした時にちょっとお付き合いさせてくださいって言ってお付き合いしたっていう感じですね。だからもうその時はもう結婚考えてますよね。は復縁してるんで、もうこの方と絶対結婚するだろうなっていうので告白して、でちょっと向こうもいなくて、いなくて、そうで向こうも結婚しようと思った方はいるらしいですけど、向こうではい。じゃあ逆の最初のと逆じゃないですか。向こうがいての、でもそれをもうマサナがいいかもってなったんだ。かぶってはないよ、かぶってはないですけど、そう一回結婚決めた方てか結婚しようかなと思った方はいるらしい。過去にちょっと前か、でそれがなくなって破綻して、でその数ヶ月か1年ぐらい空いて私はちょっと告白したっていう感じで。じゃあちょっとプロポーズのシチュエーションと聞きたい。言葉を教えてもらってもいいですか。どこで何を、ね、まず関東か三重かっていうね。三重です。やっぱり地元愛してるんだ。地元三重で、三重好きで、三重でどこでのレストランで、レストランでレストランの隣にチャペルがあるところを予約してですね、でそこでどういうもしお言葉いただけるんであれば、料理を食べた後にこんなん別に面白くないですし、いやもうそれが重要ですよ。お言葉を僕が108本のバラを持っておおかっこいい。レストランでこれチャペルで、108でトイレ行ってくるみたいなことを言ってですね、でこうわーってきて、で店員さんにももちろん言ってるのでバーンって開いて、奥さんというか決めまして、嫁が来て、でパカンと結婚してくださいって。おお素敵。イケメンだな。で彼女もこれで泣いてはなかったんじゃないそこ泣いたらすごいですいね。や素敵な話ですね。それでも動画とかも回してちゃんとてか友達も来てくれてですね。動画あるんですか。それマジで来てくれたんだ。じゃあそれも YouTube に載せていいですか。嘘です。いや別にいいんかな。いいですか。奥さんにそれ言えばですね。ちょっとね顔ね奥さんの顔を隠して。でも確かにネタになるならそっちの方がいいですよね。もしそれさせてもらえるんだったらめちゃめちゃありがたいです。すごい。全然関係ないですけど、前撮りの写真です。東京駅だ。いや素敵。すごい。いやちょっとこの写真と動画をもし YouTube に載せていいんだったら。確認しますけど。はい。めっちゃいい。めっちゃいい写真。もし面白いネタになるのであればちょっと提供させていただければ。理想系じゃないですか。なんかね。昔から18の時から知ってて、で今結婚してどんぐらいですか。3年。こんな感じです。これでもどこ載せるかってちょっとすごい。めっちゃいいじゃないですか。
恥ずかしいですよ。まあこんな感じで。はずいわそれ。いや超いい。全然泣いてない。びっくりしてる。喜んでるでも。全然泣いてないです。あ、でもこれなんか手紙かなんか読んだんですよね。なんか覚ええ。あらー、手紙もそうでしょ。超いい。はい、なんかしましたね。はい。まあこんな感じで。いや素晴らしいお話でした。すごい。あ、で家で、族もこういう家族、その友達が来てくれてるんですよ、わざわざ。あ、やっぱ友達来ればね。この形式いいですよね。家族も最終的に来てのプロポーズって。こんな理想的なプロポーズとかあります？いや、しかもこの疎遠になってまた復縁できるこのタイミング。すみません、こんな話ですけど、はいいやー素晴らしい。いやーすごい。いや、ぜひで、ちょっとそう動画でですね。絶いや多分ね対見たいと思う。動画とか写真後で上にここら辺いや絶対見たいと